はい、メガネについてです。これが僕が普段してるメガネです。上下がボロボロなんですけど、だいたいこの目の中心から上端まで、見えるかな。目の中心から上端まで1.1ミリぐらいでしょうか。これが昔使ってたメガネです。多分同じように目の中心から上端まで1.8ミリぐらいでしょうか。新しく作ったメガネです。目の中心から上端まで、ここも1.8か9ミリぐらいでしょうか。ただ、見てもらうとわかるんですけど、この鼻当ての部分をですね、かなり下に作ってもらってます。こんな感じ、ちょっとわからないかな。はい、だいぶ下に下げてますね。多分見た感じで言うと、標準よりも、6ミリぐらい下に下げてます。あと、鼻当てこれ交換してるんですね。まず、以前使ってた、このマグネット式のものが、ここ鼻当てを、マグネットでですね、スライダーしてマグネットで止まるんですけど、こんな感じで、上下2段階でずれます。これが標準状態で、標準状態からマグネットで、8ミリぐらいかな。これが、6ミリかな、7ミリぐらい下にずれるような形ですね。で、今度新しい、先日ブログで書いたやつは、これが、3段階にずれるんですね。この状態から標準で、3ミリぐらいかな。で、さらにここで4ミリぐらいかな。上下に3、4ミリぐらいずつずれるという形になってます。カチッカチッと。なってますね。なんで、ここの鼻当てだけですね、精密ドライバーで変えてしまえば、あとは、これをカチッカチッと変えれるという形になっています。まあ、僕の場合は、こっちはマグネットですね。こっちの方が高い。これ3000円ぐらいしたやつね。こっちの方がこう、ちょっと軽い感じがします。で、僕の場合どうせビリヤードなんでずっと上に上げっぱなしになります。